こうパラパラっと振りかければ。今回ですね、寒くなってきたじゃないですか。寒くなると何が起きると思いますか？白菜が安くなるんですね。ということでですね、今回はですね、こちらの白菜をもっこり使いまして、無限白菜漬け。これね、元になってるレシピあって、ラーパーツァイっていうね、料理があるんですけども、もうね、モキモキいける、こういうレシピになっておりますので、今回、このラーパーツァイ、作っていきたいと思います。リュウジのバズレシピ。材料ね、簡単。白菜、だいたい 500g、 4分の1で 500g のものもあれば、今回ね、4分の1でね、1キロぐらいあったでっかい白菜だったんで、あんまり半分に来たんですよ。もうまあ 500g って覚えてるぐらい。そして生姜 10g、 あとね、調味料は概要欄に書いてありますんで、もう今回これだけ。それでも最高に美味しい無限白菜漬け作りますんで、作れちゃうと思います。無限白菜漬けを作る上で何が大事かって言いますと、漬物を理解することが大事だと思います。染み込ませるってことを大事に思わないといけないです。なので今回ですね、僕も染み込まされる野菜の気持ちになって、僕にもね、調味料を染み込ませていきたいと思います。小説の無糖レモンですね。いただきます。いただきます。くー、酒が染み込む。ということで作っていきたいと思います。じゃあやっていきたいと思います。まず白菜なんですが、もうこれ芯の部分はね、ちょっと切っちゃいましょう。こうなったらですね、ちょっとね、こう細めに切ります。細めに切ると何がいいかっていうと、水分が出やすいんですよ。はい、なんかすんごい飛んでますけども、水分が出やすいんで、こんな感じで切ってください。こんな感じで、コツはこの繊維を断ち切ることですね。繊維を断ち切ると、この繊維の部分から水がじわっと出てきて抜けやすくなりますんで、でこいつをザルに移動していきます。うい。次ね、生姜ね、切っていきますね。生姜はね、10g、 これはね、千切りにしていきます。で、こうやって薄切りに、一回薄切りにしたら、これまとめていただいて、こうやってここで千切りしていく。はい、切るのはね、以上。これからちょっと、この白菜ね、やっていきますね。このね、お塩ね、小さじ3分の2入れます。で、これをね、こう揉み込むんすよ。もみもみもみんちゅうの佐藤です。そうすることによって、このお塩の浸透圧ですね、白菜からお水が出てくる、水分が出てくるんです。で、このお塩をまとわせた状態でちょっと数分待ちます。数分待つと白菜からお水が出てきますんで、それをね、待ちます。3、4分待てばいいかな。結局ね、8分ぐらい漬けました。で、これをですね、ギュッと絞っていく、ザルの上で。ここにギュッと絞ってもいいし、あとはまあ絞りながらザルに入れていく感じでもいいです。これが一番早いかな。で、絞って入れると。よく絞りましょう。はい、で入れる。で、ギューッと絞って、はい、入れると。これがね、一番確実に水気絞れるん で、 で水分を抜くことによってね、調味液入れるんですけども、味が染みやすくなります。じゃあここにですね、いろいろ調味していきます。まずね、生姜ね、これ生姜の香り入れるとすごいね、香るんでね。はい、そして唐辛子、輪切りの唐辛子入れます。1本分とはレシピに書いてあるんですけども、もう、まあ、僕は結構入れちゃいます。辛いの好きなの。じゃあお酢、お酢がね、大さじ3杯、1、2、3で、お醤油小さじ1杯、これちょっと風味と味付けです。はい、で、お砂糖大さじ1と半分ですね。まあじゃあとりあえず半分。お酢とね、砂糖ってすごく相性がいいので、塩小さじ1/4杯、これぐらいか、1/4で、味の素1、2、3、4振りです。で、これね、全部あえてください。あえたらで、ちょっとね、こうやってつけるんで、もしね、味足んないなと思ったら調味料足してもいいですからね。はい、で、ちょっとだったら最初からこの容器でやるよみたいな感じなんですけども、僕が失念しておりまして、はい、漬けですから、こういう容器に入れた方が保存しやすいんですよね。そして白菜の漬けが完成したんですが、まだです。ここからがポイント。ここにごま油大さじ2杯入れてください。このたっぷりのごま油を熱して、で、このごま油が熱されるとすんごい香りが立ってくるんですよ。煙出てきます。煙出てくるんで、煙出てきたこのごま油を炎の
この白菜にじゅわっね、ちょっとね、これそのごま油なじませ、ごま油が入ると全然香り違います。で、そしたらね、味見ね、僕ちょっとお酒飲みなんで、ちょっと塩少し。この漬け、マジうまいっす。ずっと常備しといていい、冷蔵庫に。そんなぐらい。で、最後にごまをこうパラパラっと振りかければ、無限白菜漬け完成でございます。ではできましたので、いただいていきたいと思います。いただいていきます。香りがやばいんじゃ。もうね、超うまい。酸味が立ってて、でも甘みがあって、で、この熱されたごま油の香りが全体に回って本当に美味しい。でね、これ酒よ、あー最高、ずっと飲める。水分の抜かれたこの白菜が本当に美味しい。即席漬物って感じ、ずっと食ってた。食卓に毎日顔出してほしい。うわ最高。やっぱ最初の白菜の水抜きをちゃんとやることですね。そうすることによってこの調味料が、ね、染みるんやわ。味変感じる。ホワジャオでございます。これをね、かけて超グレードアップしますから。うまっ。ホワジャオの香りが加わるとぐっと高級感増しますね。これね、お店だし僕が許可します。ハワイエス、えいっす。いただきます。お、うまっ。めっちゃ味しますねこれ、うん、これうまいな。ずっとこれ食いたい。千切りにした生姜いいですね。めっちゃ効いてますわ。効いてるね。これずっと食っちゃうの分かりますわ。すごいさっぱり食えますね。全部がすごいバランスいいです。深夜1時以降はずっと食ってる。500たっぷり作ったのに2人で半分ぐらい。半分ぐらいじゃない。これマジでうまいですわ。ごちそうさました。よし、ということで今回の無限白菜漬けいかがでしょう。これはね、やってほしい。本当にうまいんで、副菜でもいいし、おつまみでもいいし、いろいろ用途ができるこの無限白菜漬け、ぜひ試してみてください。ブイで、これをね、ちょっとよく揉み込んでいく。これがうまい。これがうまい。あの調味料入ってるのすごくいい香りするんで、ここでこのラーパーツァイの香りを嗅ぎながら飲んでいきます。このたっぷりのごま油を熱してジュワッ。熱してジュワッジュワッ。